珍しい。リレーします。ヒット。イワナですね。今日イワナの活性がいい。それではリレーします。これからお昼ご飯にしたいと思います。今日は焚き火をしたいんで薪を集めていきたいと思います。朝松ぼっくりが落ちたんで、着火剤の代わりに、何個か拾っときました。多分これだけあれば十分だと思うんで、これで今日は手をつけていきたいと思います。それでは薪を集めていきましょう。